神奈川県横浜市にある海尾踏切に来ています。全長45メートルもある間の踏切というので鶴見に来たついでに見に行ってきました。あとチャンネル登録をお願いします。運営には皆様の力が必要なんです。場所については概要欄にマップリンクを貼っていますので参照してください。45メートルというと全力で走っても7、8秒かかりますね。渡ってみましょう。花束がある、そういうことね。別に普通じゃね。電車が線路からはみ出して襲ってくるわけもなし。車は進入の際に連なっていると焦るかもしれないけど歩行者は普通だよ。寺がある踏切待ちの間に行ってみましょう。なんか臭いぞこの寺。猫のあれかな。別段見るものなし。さて一気に45メートル行ってみましょう。ここからだね。最後の京急で捕まった。ここまで47秒。
別に開かずの踏切ってわけでもなし、車も通行するから必要な踏切でしょう。廃止はしなくてもいいのでは？ぶっちゃけスマホ見ながら歩いている方が悪い。どんだけ夢中だったんだよ。歩行者にとっては想像よりもはるかに渡りやすい普通の踏切でした。うちの近くの開かずの踏切の方がひどい。生麦という地名を見ると真っ先に連想するのが生麦事件だと思います。慰霊碑があるので行ってみましょう。事件現場はここから500メートルほど離れた旧東海道沿いだそうです。この付近に瀕死の英国人に対して解釈を行ったそうです。ウィキを見ると英国人の方が悪そうですね。エリザベス女王のパレードに日本人4人が馬で突撃したら同じ目に遭うでしょう。この事件をきっかけにして撮影戦争が起きて、その後は薩摩とイギリスが手を組んで倒幕の原動力になると、イギリスは清から香港を奪ったように日本からも領土を割譲させようしていたのですかね。古い石碑です。1883年建立。彼のお墓は横浜外人墓地にあるそうです。この後に行きますよ。横浜市会議員の名刺が捨ててあるな。ゴミを捨ててはいけませんよ。綺麗に整備されていますね。後ろのキリンビールの工場が見てくれているのかな。事件現場と東海道、現在地はこんな感じ。生麦事件に関してはウィキのリンクを貼っておきましょうかね。では本日はここまで。ご視聴ありがとうございました。よろしかったらチャンネル登録といいねをお願いします。では次に向かいますよ。